この度は列車遅れまして大変ご迷惑をおかけいたしました。申し訳ございません。この列車は9時17分頃でございますが、山梨市駅手前にございます踏切にて進入しておりました自動車と衝突をいたしました。安全が確認取れまして、現在約1時間20分ほど遅れまして運転を再開いたしました。この度ご利用のお客様には列車が遅れまして大変ご不便ご迷惑をおかけいたしました。申し訳ございません。この先各駅到着にも大幅な遅れが発生することが見込まれます。列車遅れまして大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。